はい、こんにちは。今回は多くの人に感動を与えた5試合をお届けしたいと思います。ランキング形式をお届けいたしますが、独断で決めてしまったのでご了承ください。まずは第5位、内藤大輔対ポンファクレックウォン・ジョンカムの一戦です。17回防衛中の難攻不落の王者に挑む内藤大輔、初対決の時は内藤は34秒で KO されました。雪辱を誓った内藤大輔はこの日のために猛練習を重ね決戦に挑んだのです。この一戦は3度目の対決です。1度目は34秒で終わり、2度目の対決は7ラウンド負傷判定で敗れました。この3度目の対決はテレビ局が直前に放送を取りやめ、さらにスポンサー集めが難航し、およそ4000万円の経費を用意できず開催が危ぶまれたのです。しかし内藤大輔はファイトマネーはゼロでいい、リングに上げてくださいと懇願しました。するとドン・キホーテがスポンサーに名乗りを上げ、またテレビ中継も解決でき解説に至ったのでした。攻撃を仕掛けています。これはいいですね。いい、内藤のパンチが当たっています。内藤攻勢、第6ラウンド終了で引いて左、チャンピオン棒立ち、引いている、引いている、右スクチャンピオン引いている、内藤、内藤の左、右リブロ、内藤攻勢、内藤のパンチが綺麗に当たっています。内藤右、ファイナルラウンド終了。果たして内藤大輔が当たったかどうか。勝者は WBC 世界フライ級シュート、内藤です。なんという瞬間でしょう。内藤大輔第36代WBC 世界チャンピオンの誕生です。続きまして第4位はフェリス小林対レオガメスの一戦です。自分はプロボクサーになれますか。フェリス小林のボクシング人生はこの質問から始まりました。デビュー戦は黒星、才能がなかったフェリス小林が挑む王者は4階級制覇王者レオガメスです。フェリス小林はデビュー戦が黒星、新人王戦も新人王が獲得できず、日本タイトルマッチも鈴木カバトに2度敗戦し、世界挑戦もマルコム・スネカオと引き分けと紆余曲折し、30戦目にして今回の世界戦へとたどり着いたのです。その場合行くような感じじゃないと。長嶋健吾さん、こういう時にはどうすればいいんですか。セレスはもっとコンビネーションブローが欲しいですね。コンビネーション単発になってきましたね。なるほど、はい、あー打たれている。さあ頭をつけてボディ攻撃、ガメスの正面に立ってはいけません。セレスです。あーちょっとガメスが生き返ってきませんか。いやー本当に踏ん張ってますね。あーって一人ボディを打て、世界取れるかどうかの。そうですね、ガメス力がこの10ラウンドは大きなんですね。引退かけた一戦一戦の勝負、見事にセレス小林
度勝ちました。新チャンピオン誕生。第3位は世界ジュニアミドル級世界戦の輪島浩一対龍彩との一戦です。輪島選手は前年に KO 負けし無謀だと思われていた中での再戦です。王者の龍彩とは41勝1敗1引き分けの戦績です。輪島を前回の一戦で KO した後、3連続 KO で輪島との再戦に至っています。一方、輪島は前回龍彩とに KO 負けして以来の試合です。不安な状況の中、記者会見中輪島はマスクをして現れ、風邪をひいて体調不良であるように装い心理作戦を仕掛けたのです。ポイントで勝っていると計算している輪島陣営は無理していかないという指示でしたが、輪島選手は指示を無視してガンガン前に出るのです。ここに至ってですね、アートミーストライトダウン、ダウン、チャンピオンダウン、リードストライトでダウン、カウンターが続けられます。さあ試合ができるかどうか、カウンターアウト、輪島のロックアウト勝ち、やりました。輪島戦がありました。第2位は世界フライ級タイトルマッチの大場正夫対チャチャイ千代ノ井。大場選手の絶対絶命のピンチから奇跡の逆転劇を起こした一戦です。このダウンを跳ね返して大ラウンド、右のフック、チャチャイの右のフック、チャチャイの右のフック、第1ラウンド、ね、大場クリスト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 、足に来てます、足に来てます、足に来てますね、足に来てます、第1ラウンドダウン、大場 足に来てます。中盤から足の踏ん張りが効くようになった大場選手は12ラウンドに猛攻撃を仕掛けるのです。大場選手はスタミナがあり、後半もスピードと手数が落ちないのです。また、前の試合で逆転 KO をしたように、精神力が非常に強いのです。ナンバーワンは世界バンタム級タイトルマッチの辰年丈一郎対シリモンコンの一戦。すでに全盛期の過ぎた辰年丈一郎は世界戦3連敗です。そんな時、若き全勝の王者シリモンコンの持つ世界のベルトに挑戦するのですが、辰年は KO されて引退すると誰もが思っていました。しかし辰年丈一郎は奇跡を起こし、その奇跡を見た観客たちはみんな泣いていました。ナイスボレー、3度目の王座かけてきたりか、チャンスチャンスだ、チャンピオンダウン、チャンピオンダウン、パー残り10秒、もう連打連打、チャンス連打連打、ナイスボリー、ナイスボリー、ナイスボリー、セーブ連打、タツヨシ、タツヨシ、さあ連打、右のストレート、タツヨシは5ラウンドにダウンを奪いましたが、6ラウンドとこの7ラウンドに若き王者が猛反撃に出てきました。鈴木さん、はい、辰吉サイド下がった時にもらうパンチに、しかしこのラウンドはチャンピオンが打っている、辰吉が防戦に回っている、口を開いています、チャンピオン、苦しいチャンピオン、前のめりに倒れ込みました、チャンピオン2度目のダウン、2度目のダウン、辰吉、辰吉、さあ行け辰吉、このラウンドはまだ時間がある、3度目の返り咲きに向けて、辰吉、今のボディの前に